皆さんこんにちは、ゆきです。9月になりましたね。皆さんの地域は涼しくなりましたか？私の住んでいる場所はまだまだ暑いです。今日は海外から日本に来てびっくりしたこと、日本から海外に行ってびっくりしたこと3つ紹介してみたいと思います。動画の最後ではプレゼントを用意しているので、よかったら最後までチェックしてください。まず1番目、モールのフードコート。私は長い間海外で暮らしたことはないんですが、長くて2ヶ月ぐらいいたことはあります。その時に一番びっくりしたのはモールのフードコートです。私が行ったのはアメリカとオーストラリアなんだけど、アメリカもオーストラリアもいろんな国の料理がフードコートで食べられました。それはすごく面白いなと思って、毎日フードコートに行っていろんな国の料理を楽しみました。シドニーでは、オーストラリアはシドニーにいたんだけど、シドニーはフードコートの中にもちろん日本料理もあったし、ポルトガル料理もありました。私は日本でポルトガル料理を食べたことがないのでびっくりしました。でもすごく美味しかったです。日本だとフードコートに安くて美味しい料理たくさんあるけど、ほとんどが日本の料理だと思います。ラーメンとかそばとか、あとは天ぷらとか。日本のフードコートは海外から日本に入ってきて、それがみんなが毎日それを食べるようになって、もう海外から入ってきたものって意識しないものだから、どこの国の料理って思って食べていないような気がします。もし日本でモールのフードコートに行ったことがない人はぜひ行ってみてください。こんなに安くでこんなに美味しいものが食べられるのってすごくびっくりするかもしれません。ここで質問です。皆さんの国ではフードコートでいろんな料理が食べられますか？よかったらコメントに書いて教えてください。では2番目、日焼けに対する考え方。皆さんの国ではどうですか？日焼け。日焼けはいいことですか？悪いことですか？日本では日焼けしたい人はほとんどいないような気がします。これは日本に来た時にすごくびっくりした人が多いんじゃないかなと思います。日本では日焼けをしたくない人がすごく多いです。でも日本だけじゃなくて、アジアの方も同じような考えの方が多いかもしれません。学生の頃から日焼けをしないように毎日日焼け止めを塗って過ごしていました。学校や会社に行く時も日焼け止めを塗って日焼けしないように長袖を着て、で日傘をさしてサングラスをかけて日焼けしないように頑張っていました。今でもそれは続いています。日本のお店に行くと日焼けしないように対策っていうのは日焼けしないように頑張ること。例えばUV を紫外線を肌に通さないような素材でできた洋服とか、あとは日傘も雨の時でも晴れの時でも使える傘がたくさん売ってますが、この UV を紫外線を99%、もうほとんど 100% に近い数字でカットできるような日傘をみんな選んでいます。あと、よくランニングとか散歩、ウォーキングをしている人が
もう肌の見えるところがないんじゃないかって思うぐらいもう真っ黒で、もう顔もこうフーディーみたいなのでこう首とかも焼けないようにこうフードかぶれるようにしてファスナーをもう顔まで隠れるようなファスナーがついていて、もうしっかり UV をカットできるような洋服たくさん売られています。帽子もこう光を浴びないようにこう顔がとてもたくさん隠れる、こうつばが広いというんだけど隠れる部分が多い帽子だったり、サングラスももう 100% に近いぐらい UV をカットできるようなものも売られています。ね、これはよく海外から日本に来た人がそういうファッション、そういう格好をして歩いている日本人を見てとてもびっくりしています。海外に行くと私たちは逆にびっくりすることがあります。日本人は今年の夏はとても暑くて、東京でも気温が35度とかとても暑い日が続きました。でもそんなに暑いのに長袖を着て、暑いのを我慢して長袖を着たりこう黒い洋服で、肌の見えるところを隠して日焼けしないように頑張っている人を見て、こんなに暑いのになんでそんな暑そうな格好をしているのってすごくびっくりした方も多いんじゃないかなと思います。私が海外に行った時は、シドニーも UV の紫外線がすごく強かったんですけど、みんな日焼け止めは塗っているけど、日焼け止めを塗っているからもう袖のないノースリーブにショートパンツみたいな格好で街を歩いている人もたくさんいましたし、とてもびっくりしました。こう紫外線が強いからこう肩のところに日焼けとかもうシミみたいにできてしまっている人もたくさん見たんですけど、それでもみんな自由な格好をされていたので、なんか日本とは全然違うなと、私もカルチャーショックをその時受けました。そう、こうやって日本から海外に行ったり海外から日本に来たり、違う文化に入ってなんか自分の文化と違うって思うことをカルチャーショックを受けると言います。で、例えばこれは違う国に行った時だけじゃなくて、日本の中でも例えば私が沖縄から東京に行った時に、沖縄と東京では同じ日本でも文化が少し違うので、なんか文化が違うなって思ってカルチャーショックを受けることもあります。私が沖縄から東京に行って東京で10年暮らしたとします。で10年暮らしてもう沖縄に帰ろうと思って沖縄にまた引っ越しをして戻ってきます。その時にももともといた文化に戻ってきたんだけど、もう東京に慣れてしまって東京の文化が心地よい、いいなって思っている状態でまた自分の元いた文化に戻ってきた時に、あ、こんなんだったっけってまたカルチャーショックを受けます。これをまた逆カルチャーショックと言っています。面白いですよね。もともといた文化だけどやっぱり他の地域に長いこといるとそこがやっぱり居心地が良くなって慣れてしまうと、また自分の故郷に戻ってきた自分の国とか自分が生まれた地域に戻ってきた時にまたあれこんなだったっけってなったり、やっぱり東京の方が良かったなって最初は思ったりするかもしれないですね。
そう、日焼けなんだけど、なんでこんなに日焼けしたくないのかなって思うと、やっぱり日焼けをすると肌が綺麗じゃなくなる。まあ年を取ることを老化って言うんだけど、日焼けをすることで肌の老化が早くなるって思っている人がすごく多いんじゃないかなと思います。やっぱりいつまでも綺麗な肌でいたいと思う人が多いので、だからなるべく日焼けをしないように気をつけている人がとても多いです。沖縄もすごく紫外線が、日差しが強くて日焼けをしやすい場所なんだけど、私もなるべく日に当たらないように、日焼けをしないように気をつけて過ごしています。海外から日本に来た方はそこまで気にするのっていう感じでびっくりしたことも多いんじゃないでしょうか。私は逆にオーストラリアではとてもびっくりしました。じゃあ3つ目、最後3つ目は自動販売機。これは海外の方、日本に来てすごくびっくりすることの一つだと思います。そうですね。私も歩いていても自動販売機何個も見つけますし、ちょっと喉が渇いたな、何か飲みたいなって思った時に見上げるとすぐ自動販売機を見つけることができて飲み物を買うことができます。といっても、自動販売機で買うことはあんまりないかな。自動販売機で買うよりもコンビニとかスーパーで買った方が安くで買えるからです。でも例えば近くにスーパーとかコンビニがない場所を歩いていた時にはとても助かります。私は海外へ行った時に、私は日本で生まれ育ったので、海外へ行った時に自動販売機がほとんどなくてすごくびっくりしました。もう日本で自動販売機がたくさんあるのが普通という感覚で育ったので、海外に行くとこんなにないのかと思ってびっくりしました。多分ドバイに行った時は一つも見なかった気がします。自動販売機、モールの中で金の塊の自動販売機はあったけど、こう日本みたいに道路にジュースの販売機っていうのは見たことがない気がします。でも今自動販売機、飲み物だけじゃなくていろんな種類のものがあるのを知っていますか？例えば餃子とか食べ物が買える自動販売機、焼き芋とかお芋が買える販売機だったり、あとはそう、冬になると自動販売機で温かい飲み物も買えます。コーンスープとか、あとはお汁粉ぜんざいよかったら試してみてください。あとアイスクリームの自動販売機もあります。私は最近卵も自動販売機で買っています。皆さんの国には自動販売機ありますか？もし面白い自動販売機があったら教えてください。はい、じゃあ今日はカルチャーショックと逆カルチャーショックの話をしました。動画の最初でお知らせしたプレゼントなんですが、今日は私がお話しした内容のフレーズ集と今日の動画の内容のクイズをダウンロードできるようにしました。この QR コードから無料でダウンロードできるので、欲しい人はダウンロードしてみてください。もしもっと勉強したい人がいたら、Patreon の、ページ、メンバーシップ、今無料で1週間お試しできるようにしています。そこに、特典も用意しているので、メンバーになると今日の動画のスクリプトがダウンロードできます。無料の期間だけでやめることもできるので、興味がある人は
概要欄のリンクをタップしてみてください。今日も最後まで見てくれてありがとうございます。今日の動画が良かったら、いいねとチャンネル登録よろしくお願いします。また、来週水曜日にライブ配信もするので、時間が合う人はチャットで参加してみてください。じゃあまたね。バイバーイ。